次お届けしたい曲は、そうですね、大好きで本当に優しくてすごく尊敬していたおじいちゃんが亡くなった時に、この思いもちゃんと自分の音楽として残したいと思って、書いた曲です。心を込めてこの大事な日に歌いたいと思います。一番星。見つけられるはず。
のかけらをぬくもり感じたり、私を照らす一番星のように優しく強く生きてくれた君。